俺たちのジャパンへようこそ。突然ですが、今もし私たちが海外旅行に行きたいと思った時、どんなことを考えますか？行く先でどんなものを食べよう、どんな楽しいことをしよう、またどこを観光しようなど、楽しいことばかり思い浮かべると思います。今回紹介する物語に登場するのは、北朝鮮から脱北してきた夫婦が初めての日本を訪れる話なのですが、初めての日本旅行について彼らがまず持った感情は怖いでした。さらに日本で過ごすうちに、日本なんか来るんじゃなかったという思いに変わっていったとか、なぜ日本について怖いと思っていたのか、そしてなぜ日本に来るんじゃなかったと後悔したのか、それでは最後まで見て確認してみてくださいね。私の名前はソヒュン。北朝鮮出身で今は韓国に住んでいるわ。そして脱北者 YouTuber として生計を立てている傍ら、同じ脱北者である旦那と、そして子供2人、そして私の母親と一緒に暮らしているの。そう、私は脱北者なの。私たちが北朝鮮から韓国に来るまでどれだけ辛い経験をしたかは後で説明するけど、最近また私たちは人生で忘れられない経験をしてきたばかり。本当に夢じゃないかと何度も思うほどだったの。それは日本への初めての旅だったんだけど、本当にいろんなことに驚きすぎて何もかも信じられなかった。日本なんか来るんじゃなかったと思うほど素晴らしすぎる体験だったわ。でもね、私たちは当初日本についていい印象を持っていなかったの。なぜかというと、北朝鮮で教えられてきた教育のせいよ。日本は怖い、悪い、日本は貧しい、そんなことばかりだったから。それに今は韓国にいるけど、韓国の友人の中でも日本や日本人のことを悪く言う人もいるわね。だから必然的に日本に対していい印象を持てなかったのが正直なところなの。でも中には日本が大好きな韓国人もいてね、あまりにも私の日本への印象が悪いものだから、今度日本に一緒に旅行しようということになったの。実際に自分たちの目で見て経験することが大事だと、その人は私たちを説得したのよ。はじめは渋っていたけど、結局行くことにした私たち。結果、日本で過ごし、いろいろと体験するうちに、過去私たちが教えられてきたことは全てが嘘だったということが分かったわ。そして、本当に全てが私たち夫婦にとってとんでもない体験だった。どんな体験をしたのかって？これからその初めての日本旅行について話そうと思うわ。その前に少しだけ私たちが韓国に来るまでの経緯を簡単に話すことにするわね。北朝鮮ではね、毎日辛い日々だった。農作業に明け暮れ、毎日が忙しくてね。働けど働けど、とても貧しくて、毎日の食べるものに困っている。そんな状況だったわ。そして北朝鮮で脱北を決意したのは私が17歳の時だった。明日は何を食べたら、そんな風に思い過ぎていく日々にもううんざりしていたのよ。私の住んでいた村は中国との国境線近くだったんだけど、夜になると真っ暗になる北朝鮮と相反して、中国では光がこうこうと光っていたの。その光景を見た私は、中国に行けばお金を稼ぐことができるのではないか、もし私がお金を稼ぐことができれば家族もそれで養えるかもしれないと思い、まず中国に渡ることにしたの。だけど私が家を出て行こうとした時、母親に捕まり結婚できなかったのね。母親は、もしあんたが出て行くならあんたにはもう一生会わないと言ったわ。その言葉が私に重くのしかかって、それからは当分脱北のことを諦めていた。
それでもやっぱり日々の暮らしに耐えられなくなった私は、2度目の脱北を決行するも、また母親に捕まり失敗。そして3度目にようやく母親に気づかれず、家の外に出ることができたの。結果中国へ渡ることに成功したんだけど、それは言葉で聞くほど簡単なものではなく、本当に生きるか死ぬかわからない過酷なものだったわ。その頃は7月だったわ。中国との国境には1本の川が流れていてね、ちょうど雨季ということもあって増水していたの。私と他の脱北者を乗せた船で川を渡ったんだけど、後ろには国境警備隊がいて常に銃を構えている状態。私たちは撃たれるのではないかと震えながら船の中に身を伏せ、そして必死に船を漕いでいた。見るよりもずっと広く感じた川。そしてようやく向こう岸に到着することができた時、やっと自由になれる、そう思って安堵したのを覚えているわ。そして中国では北朝鮮と同じように農作業をして生活していた私。中国は北朝鮮とは違って広大すぎる畑の作業で、私は疲れ果て、このまま奴隷のように働きながら死ぬのかと、また絶望的な気持ちになったわ。それに故郷のことを思い出しては泣いている、そんな毎日だったの。もっと違う仕事をしたい。私はそれから中国語を必死に勉強したの。そしてある日、私は田舎から少し出たところの町でたまたま見つけた中国人の営む韓国料理屋で雇ってもらうことになった。はじめは簡単には雇ってもらえなかったけど、私も必死だったのね。ただ同然でもいいから働かせてくれとお願いしたら、とりあえず働かせてはくれたわ。そのうちに店内で私は一番仕事ができ、気づけば給料も一番良くなっていた。そんなある日、お客さんの中で私を北朝鮮人だと気づいた人がいたの。その人がこっそり私に、韓国に行った方がいいと、あるブローカーを紹介してくれたのよ。私はその人の言うことを信じ、もう一度勇気を振り絞って、今度は韓国行きを決意することになったのよね。2度目の挑戦よ。そして結果、韓国には無事に着くことができた。だけど中国から韓国までの道のりもまた壮絶だったの。まず私と他の韓国を目指す人が数名のブローカーに連れられて、中国からベトナムに向かったわ。ベトナムに行くまでの道のりにはいくつかの警戒所があって、私たちはその都度チェックを受けた。その度に、北朝鮮に連れ戻されたらどうしようと恐怖心でいっぱいだったのを覚えているわ。そして最後の警戒所で、あろうことか私たちは足止めを食らわされたのよ。おそらく次のブローカーの到着が遅れ、私たちの確認の時間が大幅に伸びたせいだと思うの。本当にあの時は生きた心地がしなかったな。パスポートを見せろという軍人に、私は中国語で、持っていない、近くの父さんの家に行くだけだから持っているはずないと歯向かったことが原因で、その軍人に殴られたり蹴られたりもした。でも結局何も証拠もないということで、私たちは無事に通されたの。本当に怖かった。きっと軍人にもお金が渡されたとか、だから多めに見てもらえたのかもしれないと思ったわ。その後私たちはベトナムに着いて、まずその暑さにびっくりした。そして道を走るバイクの数にも圧倒されたわね。だってそこら中バイクだったから、見るものすべて初めてだった。ベトナムには結局2週間滞在し、その後ラオスに向かうことになったの。ベトナムから荷台のある車に私たちは乗り、そしてラオスまで長時間かけて行った。いつになったら韓国に着くんだろう。そんな風に少し疲れ気味だった矢先に、私の目の前にとんでもないものが飛び込んできた。それは北朝鮮の国旗が飾られた大使館だった。まさかここまで来て北朝鮮に引き渡すつもりなんじゃ。私たちは本当に恐怖心でいっぱいだったと思う。
そしてもし何かあれば逃げるか、もしくは自殺できるように私たちはカミソリを持ち合わせていたの。だけどその車が向かったのは韓国の大使館だった。とても大きな扉をくぐり、大使館の国家情報院の職員に韓国へようこそと言われた瞬間に、私たちは足の力が抜け、そこにへたり込んでしまった。涙が止めどなく溢れたわ。それから私たちが韓国に渡るまでに、いろいろな調査や教育が行われたの。私たちがこれまで北朝鮮で教えられてきたことは全て嘘で、正しい世界の情勢をその時に初めて知った。ハナウォンというところにも行き、そこでまた生活するための教育を受けた。韓国語もそこで学んだ。北朝鮮語と韓国語は全然違うのね、とその時に思ったわ。そして無事、一部始終の教育と調査が終わって、正式に韓国へ入国となった。あれから7年、私は韓国で少しずつだけど社会にも馴染んでいくことができ、そして愛する人やその家族までも作ることができたの。相手の人も私と同じ脱北者だった。彼と気持ちを共有していくうちに恋に発展していったのね。そしてつつましくもとても平和で幸せに暮らしていた私たち。脱北を決めたあの日、絶縁するとまで言われた母親も私の夫が引き寄せてくれ、また再会することができた。これ以上の幸せがあるのかと思うほど幸せだった。だけど私の幸せはそれだけでは終わらなかった。そう、決してこれから先忘れることができない体験を日本で経験することができたの。日本に行く前、私と夫は美容院で髪を整えた。そして子供たちを母親に預けたり、行く前は正直とても大変だったわね。私を誘ってくれた友人は先に日本に渡り、私たちを迎え入れる準備をすると言い、私たちは日本で合流することになったんだけど、正直不安しかなかった。そしてとうとう出発の日、人生で2度目の飛行機に乗る日が来たの。私の1度目の飛行機はラオスから韓国に来た時。あの時私は飛行機は国民が乗れるものだと思わなかった。テレビで見たことがあるだけ。韓国のインチョン空港に着いた時、とても不思議な感覚に襲われたわ。この私が日本に行くなんて、これは夢じゃないかってね。自分が希望すればどこへでも行けるのが不思議でならなかったの。北朝鮮にいたらこんな経験一生せずに死んでいったと思うから。空から日本の島が見えた時、とても不安な気持ちになった。だけどその後無事に到着し、飛行機から出ると初めての日本はその空気さえも違うと感じたの。あちこちで日本語が聞こえ、夢なんじゃないかと思った。そして同時に、ここが日本だと考えたらまた怖くなってきた。でもその日はちょうど天気も良くて、気候もとても暖かくてね、まるで歓迎されているような、そんな不思議な気持ちになったわ。日本には2泊3日の滞在の予定。その間に本当にいろいろなところを友人に案内してもらったけど、日本は新世界。まさにその言葉がぴったり当てはまるような国だったわね。私たちが日本に着いたのは朝だったんだけど、お腹が空いた私たちに友人はラーメン屋で朝食をとることを提案してきたの。人生初めてのラーメン屋でのラーメン。ドキドキしていたけど、それがもう飛び上がるぐらい美味しくて感動。まさに別格だったのよ。特にスープがとても美味しくて、自然と涙が出たわ。それに韓国語で書かれたメニューもあってね、その気遣いがとても嬉しかったな。ところで日本に着いてから私は普段見ないものを見たの。なんだと思う？それはこれまで見たことのないテンションの高い夫よ。普段は喜怒哀楽がどこかに行ってしまっているような夫なのに、まるで子供のようにはしゃいでいる姿を見て、日本旅行を心から楽しんでいるのが分かったわ。とにかく食べることが大好きな夫。
美味しいラーメンに心をわしづかみにされたって状態ね。それからお腹がいっぱいになった私たちが次に訪れたのが太宰府天満宮。ここでもまた異世界の体験をすることになるの。友人が予約してくれていた着物レンタルで私たちは着物に着替え、そして神社の中を散歩したんだけど、周りの緑の景色が本当に美しくて神秘的な空間だった。賽銭箱に小銭を入れてお願い事をするとき、私は家族全員がこれからも平和に暮らせるようにと祈ったわ。この瞬間がとても忘れられない思い出となった。それにしても一番驚いたのは、神社内の池の中に大きくて綺麗な魚が泳いでいたこと。魚が住めるぐらい綺麗な池の水にも驚いたし、こんな景色は見たことないと声を上げてしまったほどよ。ところで旦那はというと、韓国にいる時から日本のアニメが好きでね、自分の着物に興味津々。本当にテンションが上がりっぱなしだったのが、なんだか見ていて面白かったわね。それに天満宮街にあるお土産屋さんにはとっても可愛くて美しいものもたくさん売られていて、私はというと女性心をくすぐられっぱなし。気づけば日本へ到着してまだ数時間しか経っていなかったけど、恐怖心や偏見なんてどこかへ吹っ飛んでいったわね。それにね、日本人は人自体がとても優しいと感じた。言葉もとても綺麗に聞こえるから、いつまでも聞いていたいと旦那が言っていたの。それにはちょっと嫉妬しちゃったけど、まあ私も同じ意見だから許してあげたわ。そして次に訪れたのは日本のドン・キホーテ。まず置かれている商品の品揃えの豊富さに驚き、私たちは入り口にある物珍しい商品に釘付けで、なかなか中に入ることができない状態。それに驚くべきことに、シャネルやグッチなどの高級なブランド品まで置いてあったの。韓国では偽物が多く出回っているのに比べ、ドン・キホーテで扱われているブランド物は全て本物だと友人に教えられたわ。さらに食べ物や飲み物も売られていたんだけど、日本のビールやおつまみを見つけ、またテンションが爆上がりしてしまった私たち。ちょっと友人には惹かれていたかもしれないわね。そして日本のお菓子の種類にもびっくり。私個人的には日本のグミは甘すぎず、とても美味しくてやめられなくなったわね。うん、そうそう、中には18禁コーナーもあってね、旦那は思わず、わお、なんて言って興味津々だったのよ。普段見られるものじゃないし、私と旦那はしっかり堪能してきたわ。日本は性に対してもかなりオープンなんだなと驚いたわね。とにかく見るもの全てが珍しくて、本当に楽しい時間だった。日本ではいろいろと見て回ったり、おいしいものをたくさん食べたけど、一番驚いてしまったものがある。それは何だと思う？そう、日本のトイレよ。私は韓国に来た時にもトイレの綺麗さにびっくりして感動してしまったんだけど、日本のトイレは綺麗さに加え、自動で蓋が上がるのよ。びっくりしすぎて一度外に出たくらいよ。本当に日本での体験は毎回驚かされるものばかりで、時間があっという間に過ぎ去っていったの。それに北朝鮮と圧倒的に違うと感じたのは夜。日本や韓国、そして他の国も夜暗くなってもネオンがキラキラしていてとても明るいの。それに私は昔雨が大嫌いだったの。なぜって雨が降ると家の中も水浸しになるからよ。そんな雨の日でもこんなにも楽しく過ごせるところがあるなんて知りもしなかった。私たちは帰る前、韓国に帰るのが嫌すぎて、日本になんか来るんじゃなかった。そう後悔したほどだったのよ。でもまた絶対にお金を貯めて日本に来たい。そう思える旅行だったのは間違いないわね。実は後日、そんな私たちの日本旅行の動画は自分の運営する YouTube 番組でも取り上げたんだけど、
そこについていたコメントはとても温かいものだったのよ。どんなコメントがあったのか見てほしいわ。楽しそうに過ごしている姿を見て、そして脱北の辛い経験もあるからか、見ていて涙が止まりませんでした。二人、そして家族にとってこれから幸せな時間を過ごしていってほしいと心から願います。日本が怖いと思っていたのに、そんな国に来てみようと思ったその気持ちはとても勇気があるなと感じました。これから家族みんなで失った時間を取り戻していってほしいなと思います。日本ではしゃぐ旦那さんが本当に嬉しそうで、こっちまで笑えてきました。そして食べるスピードが本当に速くて、どれもこれも美味しいものばかりだったんだなと伝わります。二人の着物姿、とても美しかったです。日本の背景ととてもマッチしていて、とても神秘的でした。ありがとう。私たちが普段当たり前に過ごしていることも当たり前じゃないんだと改めて感じました。そして二人の笑顔を見ていると、私まで幸せな気持ちになりました。韓国での生活で多少は誤解が解かれていたとは思いますが、北朝鮮の国以外は夜もとても明るいんですよね。北朝鮮での生活は私たちには想像もつきません。どれほど苦労してきたのかと思うだけで心が痛いです。中にはまた日本に来てくださいねといったコメントも多く、とても嬉しい気持ちになったわ。日本は私たちが思うような怖い国とは随分かけ離れていた。むしろ全く怖くないし、とても安全で暮らしやすい国だと。いろいろと日本のことを悪く言う人がいるけど、そんな人に言いたいわ。一度日本に来てみて、そして自分の目で見て体験してほしいってね。日本に招待してくれた韓国の友人に感謝だね。実際に自分の目で見て自分で判断するっていうのはとても大切なこと。世間には嘘やデマが回り回っているから。それにしても北朝鮮という国は人権も何もないひどい国だと思う。今でも苦しんでいる人がいると思うと辛いよね。北朝鮮は若い健康的な人を集めて軍事力ばかりにお金を注ぎ込んでいるというよね。国民は飢えで苦しんでいるのにどうにかならないのかな。北朝鮮から脱北するということは本当に命がけだったと思います。私たちはその苦労を想像することもできませんが、脱北するに至った経緯や北朝鮮でされてきた嘘ばかりの教育、人権もなかった生活、私たちが住む日本のように人権が守られ幸せに暮らすというのは決して当たり前じゃないんだと気づかされます。このソヒュンさんには絶対に幸せになってほしい、そう心から願います。それでは最後までご視聴くださいましてありがとうございました。もしよろしければ皆さんの意見や感想をコメント欄へお寄せください。またよかったら高評価ボタン、シェアしていただけると嬉しいです。それでは次回の動画をお待ちください。